皆さんこんにちは、フジロクです。今回は冷凍パイシートで作る簡単デニッシュをレッスンしていきたいと思います。詳しいレシピや使用している材料などは概要欄に記載してあります。気になる方はそちらをチェックしてください。それではレッスンスタートです。はい、それでは始めていきます。今日使用するのはこちら、ログキッチンでも非常に大人気のパイシート、フィユタージュアンベルセです。こちらの生地の半分を使用していきます。半分にカットして内粉をして伸ばしていきましょう。こちらのフィユタージュアンベルセですが、フィユタージュというのがパイ生地ですね。アンベルセというのが逆さまのという意味になります。何が逆さまかというと、バターと小麦粉の割合です。普通だと小麦粉の方が多いのですが、こちらはバターの方が多いんですね。バターで小麦粉を包んだ非常に贅沢な生地になっています。作るのがやはり難しいので商品化してほしいという声をたくさんいただきまして、ロクキッチンのオンラインショップで取り扱いしております。気になる方は概要欄をチェックしてみてください。それではパイシートを伸ばしていきましょう。パイ生地に両面打ち粉をまずしていきましょう。打ち粉は強力粉です。そしていきなり綿棒で伸ばすと綺麗に伸びないので、このように体重をかけて押して伸ばしていきます。表を押したらひっくり返して裏も押していきましょう。均等に力をかけるのがポイントです。いきなり綿棒で伸ばしてしまうと変な形に伸びてしまうことありますよね。それを防ぐためにまずは均等に押して伸ばしていきます。綿棒を上手に使うポイントは、このように生地を回しながら均等に伸ばすというのをやってみてください。いきなりね、綺麗に1回で伸ばすことってできないんですよ。なのである程度伸びたらこうやって生地を回して、伸びていない方向を伸ばします。そしてまた生地を回す。このようにね、何度も何度も生地を回しながら均等に伸ばしてみてください。パイの大きさは 20cm×20cm の正方形に伸ばしましょう。少しこの余白の部分もカットするので、ちょうど 20cm というよりは 21cm×22cm ぐらいあった方がいいかなと思います。 21cm もしくは 22cm ぐらい伸びたら、真ん中のサイズが 20cm×20cm になるように余白の部分をカットしていきます。そしてこの余白のカットした部分ですが、ぐちゃぐちゃっとまとめずにこのようにカットして綺麗に並べておきましょう。この生地も後で使用しますので、丸めないようにぐちゃっとしないように気をつけてくださいね。そしてこの余白の部分、わざわざ作らなくてもそのまま4等分にカットしたらいいんじゃないって思う方もいらっしゃると思います。これはですね、ちゃんと意味がありまして、なぜわざわざこうやってカットしているのかと言いますと、綺麗なこの断面、層の部分を見せるためなんですね。パイというのは何度も何度も繰り返し折り込むことで綺麗な層になります。この層、断面ですね。この断面がすごく美しいんですけど、この丸くなっている部分っていうのは断面が潰れてしまっている状態ですね。なのでこの潰れた状態のまま使用すると、片方は綺麗に層になっているのに、もう片方が潰れてしまっている、つまり膨らまないということになってきます。そうすると全体的に仕上がりがいびつな形になってしまうので、必ず断面が全て見えるように成形するというのが大事なポイントになってきます。生地を4つにカットできたら、今から成形していきましょう。こちらひし形に置いてください。そして三角形に折っていきましょう。あんまり強く折りすぎてしまうとくっつくので、ある程度力をかけて三角形に折ります。続いてカードもしくは包丁などを使ってカットしていきましょう。
まず右側を 1,2 センチの幅でカットします。てっぺんまで切らないように気をつけてください。そしたらこちら反対側もカットしましょう。この時にね、全部切りません。少し残しておくのがポイントです。全部切ってしまうとバラバラになっちゃうので、このつなぎの部分はそうですね、だいたい 0.5 センチぐらいかな、残しておいた方がいいと思います。ではもう一度見てみましょう。まずは三角形を作ります。三角形ができたら両端を切っていきましょう。カットするときは 1,2 センチの幅です。全部を切らないように注意してください。必ず下まで綺麗に切ってくださいね。それではもう片方も同じようにカットしていきましょう。反対側を切るときも下までちゃんと切ること、そしてこの先端の部分ですね、少し残しておくことを忘れずにカットしてください。4つとも生地の成形が終わったら、続いて卵を用意しておいてください。卵は全卵を溶いておくだけで大丈夫です。この後接着で使っていきます。はい、ではこの卵ですね、このカットした四隅の部分に塗っていきます。卵を四隅に塗れたら、カットしたこの端っこの部分ですね、片方を持ちまして、それをこちら反対側にくっつけていきます。この時に卵を塗りすぎてしまっていると滑ってしまうので、あまり塗りすぎないように気をつけてください。そしてもう片方も同じようにくっつけていきましょう。こんな感じで可愛らしいキャンディーみたいな形になれば OK です。ではもう一度見てみましょう。まずは三角に折っておいた生地を広げます。外れやすいようにね、カットした面をこうやってほぐしておくと成形しやすいですね。そしてこのカットした四隅の部分ですね、ここに薄く卵を塗っていきましょう。卵が塗れたら反対側に生地を折っていきましょう。まずは1つ目、そして2つ目、キャンディーのような形になれば完成です。できれば天板に並べておきましょう。少し膨らむのでくっつかないように離しておいてください。続いて余ったパイ生地でもう一つお菓子を作っていきましょう。カットした断面が上になるように生地をぐるぐると巻いていきましょう。巻き終わりは生地の下になるようにしてください。できたらこれをアルミホイルに乗せておきましょう。続いてこの真ん中の部分にですね、スイートポテトを入れていきたいと思います。スイートポテト以外の材料で合うものといえばカスタードとかクリームチーズがいいかなと思います。そして動画の中でね、ちょっと撮影し忘れてたんですけども、中に入れる前にピケをしておきましょう。フォークで穴を開ける作業ですね。フォークで穴を開けた方が、焼き上がりがパリッと、そしてサクッと仕上がります。そして仕上げに全体的に卵を塗っていきます。四隅の接着に使った卵をもう一度上の部分に塗りましょう。生地の横の断面にはあまり塗らない方がいいですよ。膨らみが悪くなってしまうので、あくまで表面の部分だけ塗るようにしてください。そしてこの余った生地ですね、卵を塗ってお砂糖を振っておきます。卵を塗るだけでもいいんですけど、パイ生地というのはですね、中にお砂糖入っていないんですね。塩分しか入っていないので、そのまま食べるとちょっとね、味がぼやっとしているので、砂糖を振りかけた方が美味しいかなと思います。それでは焼いていきましょう。200度に予熱したオーブンでおよそ20分焼いてください。15分から20分ぐらいで焼けるので、オーブンが強めの方は15分ぐらいで様子を見ましょう。生地が焼けたかどうかのチェックは裏面を見てください。裏がちゃんときつね色になっていれば OK です。
もしここで白かったら追加で5分ぐらい焼いてみてくださいね。それではこの真ん中のスイートポテトの部分にですね、今回はいちごジャムをのせていきたいと思います。中をカスタードクリームやクリームチーズにして作る場合もトッピングの部分は最後にのせた方がいいですね。一緒にジャムをのせて焼くこともできるのですが、焦げてしまって色がねちょっと茶色くなってしまうので、こういった赤い色だったりとか生のフルーツをのせる場合は焼き上がった後にのせるようにしましょう。真ん中にジャムを置いたら、最後は仕上げに泣かない粉糖というねデコレーション専用の粉糖をかけていきます。デコレーション専用の粉糖ですが、100均でも最近は売ってるので、よかったら探してみてください。はい、こちらで完成です。ロコキッチンのアンベルセの生地はかなり層を多く作っているので、高さのあるデニッシュになりましたが、市販のパイシートではもしかしてこれだけの高さがあるデニッシュにならないかもしれません。その場合はご了承ください。アンベルセの生地はロコキッチンのオンラインショップでいつでも販売しておりますので、気になる方は概要欄をチェックしてみてください。では今回の動画は以上になります。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。